新品じゃん。19年2019年山田電機山田セレクション3、4万ぐらいでしょ。 3000円。あれ新品だよ。山田電機ワンドア売れるよ需要が2000円。おさん448。いやこれ全部つけたけど。ああ助かります。儲儲かってないからかってないから。儲かってないから。少しでも儲け出したけどいいですよね。対応がありですね。姿見が高いからね。本当にそうね。